自分にできないこと、もしくは自分にできるけども自分以上にできる人を集めるというのが経営者の仕事の一つだと思っているから、スキルセットが全く違う領域に出たとしてもやることが一緒。それを成り立たせるために必要な人、その領域が僕よりもできる人、これを集めるということには全く変わらない。ここは苦労しなかったです。どういう世界を作りたいかとか、このワンプラットを作ることによって社会がどう変わっていくかとか、それによって僕たちがどんな仕事がこれからできるか、それがどれほど楽しいものかっていうのを、僕の頭にある未来図を共感してもらう、知ってもらうことで、それらのやりたいっていう人が集まってきたんだけど、たくさんすぐ集まってくれた。そもそも事業として何個もうちのグループに成り立たせていた実績があるので、この人たちだったらそれ実現するんだろうなって思ってくれたのかもしれない。